男はいつまでも引きずるみたいなのよく聞きますけどもね。うん、エイジも過去の恋愛引きずるの？僕は引きずんないですよ。そうなんだ。別れたら別に別れたっていう感じになりますかね。そっか、そうなんだ。わかんないよ。わかんない。わかるようにしてくれる？寝てる時に。あーなるほどね。だからよく深夜にご飯作って食べていらない情報だね。深夜にご飯作って食べてる情報いらないね。それ本当にしろちゃんいっぱい寝ますか？あなたはお昼寝でも6時間とかに。メインじゃねえかよ。人間が引きちぎられることをスパゲティかって言ってんすか？食わねえよ。恋は狩りだと思うので、やっぱり狩りに向いてるのはやっぱこうね、なんだろう、手に入りそうで手に入らない切ない距離を二人の恋を育んでいく。ちょっと距離あるからね。そう。ダメなのは C。 なんでかっていうと、あの掘りごたつだったらブーツ脱いだ時に、どこの居酒屋想定してんの？見ると思う。あら、イージめっちゃ怒ってたから実は狩りなんじゃないのか。なあ、え、自分のボケに自信持ちなさいよ。どうせ見えない。狩りの気持ちになってみる。やっぱり狩りじゃん。変態が目でホタテだと思ってたのは多分眼球なんですよ。あ、これがあの全部眼球。そう、我々は眼球を食べてた。うん、諦めてんじゃないよ。途中で投げ出してんじゃないよ。そんなに貝の仲間の気持ちに寄り添っている小峠さんも素敵です。いや別に貝に寄り添ってるわけじゃないけどね。人は誰しも夢追い人なんですよ。夢追い人、夢を見ずにはいられない。そう、今日はエイジの夢を見るよ。あ、そうですか。ぜひね、出ないように努力したいなと思いますけどね。新郎新婦のお二人に愛を続き合っていただきます。帰るか。なあ、実家帰るか。もうパパ、なんだよ、会を続き合うって。ねえよ、そんなセレモニーは。無視しましょう、先生。あの人無視しましょう。流れがちょっとやっぱり難しいんで。はい。まずもう一つは、ほら、先生がボソッと、はい、もうあの流れがちょっと難しいんで。どこでどうしたらいいの？そして、ブラックホールにそれ飲み込まれたらどうなるのか。流された人物は次第に考えるのをやめて、構成する要素の一つとなる。素晴らしい。ジョジョネタです。本当ですか、先生？シオの大好きなジョジョ青年漫画のジョジョのクローズのネタをふんだんに取り入れて回答してみました。あ、じゃあジョジョにそういうのがあんの？はい。あ、そうですか。まあ、吹っ飛ばされたキャラクターが宇宙に行ってずっと回ってるんですけど、宇宙空間を飛び乗る。ジョジョの詳細は大丈夫ですよ。別に。恋愛的なものはしてるんですか？わからないんですけど、やっぱり小峠さんが他の子と仲良くしてるとモヤモヤするので、なんかそのモヤモヤが何か知りたいな。いやいやいや、これはいやいや、まあそうね。なんですか、大衆はあるんですか、皆さんは。そういうのはなんかちょっと無縁な感じがありますけど、シロちゃんとかどうですか？あ、でもさっき電脳そぼろ丼唐揚げ付き弁当を食べたんですよ。あれ、小峠さんも食べた？同じ弁当食ってんの？同じ弁当食ってないだろ。同じだよ。そうなの？オイルかなんか飲んでんのじゃねえのかよ。そうか、いやだから今エイジと同じ匂いがするよ。いや
そうですか。いや同じ匂いはまあどうかと思いますけどね。同じ匂いを共有してるから、ね、まあまあまあね、ちょっと勝手に決めないでいただきたいですけどね。じゃあしおちゃん一番座っていい場所。H じゃねえよ。H? あ、いや、H って言った、ごめん。ごめんごめんごめん、H って言ったこと思った。バカ、そういうこと？あ、H の変態。じゃない。バカ、H を唇もそんな気持ちなかったよ。そういうの。いつも、YouTube チャンネルをご覧いただきありがとうございます、これもですね、ひとえに、まああのまあ、この番組のファンの皆様 VTuber のファンの皆様の、おかげだと思います、10万人、まあ、突破したということで、まあ、とにかくね良かったんじゃないでしょうか、ありがとうございました。よくわかんないんだよな。チャンネル登録がまだの方はこの画面の右下にある僕の顔のアイコンを押して一緒に感動を分かち合いませんか。これからも超人女子戦士ガリベンガー V をよろしくお願いいたします。